うん。よし。うん。はい。OK。実は2日前に作ったカレーの残りを使いまして作ってます。これありですよ、皆さん。こんな洒落た晩ご飯食うのなかなかないですよ、昭和世代が。でも今日からはこれにしましょう。さよなら。